家の枠組みのやつ。すごいくしゃみしてもた。すごいくしゃみをしてしまった、今。ヘブブヨンちっちゃった。自分の配信だけ流してしまった。急いで切ろうと思ったんだけど。鼻だらけや。配信で初めてくしゃみしたかもしれん。はず。初めてなの。あれくしゃみね、ぶっちゃいくだからね、絶対したくなかったんだけど、ちょっと我慢できんかった。ヘブブーン言っちゃった。すぐくしゃみしちゃったよ。恥ずかしい。恥ずかしいよ。じゃあ最初の回答はこちらです。はい。くしゃみがおっさん。くしゃみが可愛くないわけないじゃろ。この中におっさんがいるなんてことないですよね。ありえさがね。いやないでしょ。これちょっと間違いかな、このアンケート。もしいたらこのディスコードを退出しますね。はい、こちらの回答はこの方です。あみあみやこころちゃんです。あれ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 ありがとうございました。